ようこそ、もぐらだ木造です。今日はですね、明日ちょっと勤務の関係で久しぶりに電車に乗ることになったんで、お父さんの iPhone XR に入っているモバイルスイカにチャージしようと思いまして、その動画を配信したいと思います。で、今日はiPhone の、モバイルスイカにチャージするだけじゃなくて、モバイルスイカのチャージのいろんな種類ですね、まあ現金とかいろいろあるんですけど、その種類の話とそれからポイントの話もしたいと思います。ですからちょっと時系列で、分けていきたいと思いますので、まず一番初めに、ウォレットアプリを使ってモバイルスイカにチャージする方法というか、実際にチャージする様子を、配信したいと思います。それが1個目で、2個目としまして、モバイルスイカのチャージの方法についてちょっとまあざっくりですけど話したいと思います。で、最後に、それに関連したポイントの話ですね、3つ目としてポイントの話をしたいと思います。それぞれ時系列で、概要欄とか、それからスマホの場合は左下の四角の三角を押すと時系列で青い時間が出てますので、そこをタップしていただくと飛ばしてその時間のところだけ見れますので、そして、ご覧になってください。では早速ですが、モバイルスイカにチャージするとこからやりたいと思います。よろしくお願いします。はい、それでは実際にですね、モバイルスイカ、iPhone のモバイルスイカにチャージしてみたいと思います。今回はですね、 au ウォレットプリペイドカードから3333円チャージしたいと思います。で、やり方はですね、かわいいかわいい奥さんに iPhone 借りて、これで録画して、お父さんの、iPhone を操作しながらやっていきたいと思いますので、ま、じゃあ見てください。ここにポンと開きますと。そうすると、iPhone のウォレットアプリをタップします。そして、モバイルスイカをタップします。そうすると、ここのチャージをタップします。そうすると、チャージ額を入れます。3333円ですね。そして、チャージをタップすると、ダブルクリックで支払いってあるんですけれども、この場合、クレジットカードから支払いになっちゃいますので、aupay プリペイドカードに切り替えます。そして、また戻って、間違いなく3333円でダブルクリックします。そうすると、ポピンと、おっしゃ、入りましたね。ポピンって言いましたね。で、実際に入ったかどうかはチャージを押してみますと、またさっきの画面に戻って、はい、3424円になりました。ですからここにある通り3333円入金されたわけです。ここからチャージされてます、このカードからね、ってことになってます。で、実際に、モバイルスイカのアプリをちょっと開いてみますね。はい、そうすると3420円、間違いなく入ってまーす。入ってまーす。っていう感じです。はい、いかがでしたでしょうか。はい、そんな感じでチャージできたんですけれども、今度はチャージの種類ですね。チャージの種類は、まあ見ていただくとわかる通り、この、クレジットカードでチャージしたりとか、それからオートチャージですね。で、当然現金でチャージする方法もあるし、最近では ATM、何でしたっけ、すぐそこにある、なんだっけ、セブンイレブン忘れてるよ、もうやばいね。セブンイレブンの ATM でチャージすることもできるし、当然駅でもチャージすることができるらしいですね、モバイルスイカに。そういうやり方があるみたいです。でも今回はさっきの動画見ていただいた通り、お父さんはモバイルスイカで、このアップルペイのね、ウォレットの方からチャージしました。で、クレジットカードからチャージしても、au ウォレットのプリペイドカードからチャージしてもいいんですけれども、何やってもポイントがたまんないんですよ。ポイントっていうのは、いわゆるこの、ビュースイカ、あ、すいません、今度ポイントの話なんですけども、ビュースイカカードで、モバイルスイカにチャージしないとポイントがたまらないです。まあそのポイントというのは
前やった JRE ポイントっていうポイントなんですけども、 JRE ポイントが例えば、200円で1ポイントとか、まあ、溜まっていくわけなんですけれども、その溜まったポイントがまたスイカにチャージできたり、JR の国鉄の、お店とかで、あ、国鉄じゃねえんだ今は、 JR 東日本のお店とかで買い物とかができるわけですね、そのポイントを使って。それはポイント使うときは当然スイカに、例えば1000ポイント貯まったらスイカに1000ポイントチャージすると1000円分の現金としてスイカでお買い物ができる。まあスイカだから、セブンイレブンとかその辺のコンビニでもお買い物ができるわけなんですけれども、それがポイントの話です。ただビュースイカカードでチャージすると当然 JRE ポイントしか貯まんないんですよ。ところがですね、まあ皆さん知ってると思うんですけども、この au ウォレットポイントとか楽天ポイントとかで例えばこちらにチャージして、チャージしたのを、スイカにチャージできるんですけども、話がちょっとややこしくなってますけれども、その時にチャージしたクレジットカードからチャージした分がポイントとして入ります。今回は例えば、ポンタポイントになるわけです。ですからお父さんはクレジットカードから au ウォレットカードにチャージして、ポンタポイントチャージして、で au じゃねえ、スイカカードにチャージしました。まあやり方ちょっとめんどくさいんですけども、じゃないとポイント貯まりません、 JRE ポイントしか。だから JRE ポイント貯めてる人はそのやり方でいいと思います。ビュースイカカードでチャージする、クレジットカードでチャージすれば JRE ポイントが貯まるんでいいと思うんですけども、 JR ポイント貯めてない人とか他のポイント貯めてる人、お父さんはもうポンタポイントしか貯めてないのでそのやり方でやってますっていうのが、まあ、ポイントの話なんですけども、これちょっとややこしいんで、また次回何か機会があったら話したいと思います。はい、ということで今回は、モバイルスイカに実際にチャージしてみました。そしてチャージの種類はクレジットカードでチャージしたり、JRE ポイントでチャージしたり、オートチャージができたり現金でチャージしたりできますよってこと、それからモバイルスイカにチャージする時のポイントはビュースイカじゃないとポイントはつきませんけれども、ビュースイカでチャージすると JRE ポイントしかつきませんよっていう話をしました。その他のポイントを貯めたい場合はちょっと、手の込んだやり方でチャージする形になりますので、また次回説明したいと思います。以上です。またチャンネル登録とかよかったなと思ったらぜひお願いします。ではまた、ぞうもぐぞうよろしくお願いします。